こんにちは。ツインレイルームへようこそ。今回はツインレイのランナーとチェイサーのダイナミクスについて詳しくお話しします。ツインレイの関係は非常に複雑でスピリチュアルなものであり、その中でランナーとチェイサーのダイナミクスは特に重要な要素です。これを理解することで、ツインレイの旅がよりスムーズで深いものになるでしょう。それでは、早速始めましょう。ランナーとチェイサーの役割とは、ツインレイの関係において、ランナーとチェイサーという用語はよく聞かれるかと思います。まず、これらの役割について詳しく説明します。ランナーとは、ツインレイの関係において一時的に逃げる側のパートナーを指します。チェイサーとは、その逃げるパートナーを追いかける側のパートナーを指します。このダイナミクスは、一見すると不安定で混乱を招くように見えますが、実際には非常にスピリチュアルで重要な意味を持っています。ランナーの役割は、しばしば事故の恐れや未解決の感情、過去のトラウマに直面することから逃げるために始まります。ランナーはツインレイの強烈なエネルギーに圧倒され、自分の内面と向き合う準備ができていないと感じることが多いです。その結果、物理的または感情的に距離を置くことがあります。一方、チェイサーの役割は、ランナーを理解し、支え、関係を修復するために努力します。チェイサーは強い直感と深い愛情を持ち、ツインレイの結びつきを信じています。チェイサーはしばしば、ランナーの行動に対して理解を示し、辛抱強く待つことが求められます。このダイナミクスは、互いの魂が成長し、進化するためのプロセスの一部です。ランナーとチェイサーの関係は、自己理解と癒しを促進し、最終的には無条件の愛を学ぶための重要な段階です。また、ランナーとチェイサーの役割は固定されているわけではありません。時間とともに役割が逆転することもあります。つまり、ランナーがチェイサーに、チェイサーがランナーになることもあり得るのです。このような変化は、互いの成長と進化を反映しています。ツインレイの関係においては、常に柔軟であり、互いの変化に対応できることが求められます。ランナーとチェイサーのダイナミクスは、魂の成長と進化を促進するためのツールでもあります。ランナーが逃げることで、自分自身の内面と向き合い、自己成長を遂げる機会を得ます。一方、チェイサーは、ランナーを追いかけることで、自己の忍耐力と無条件の愛を試されることになります。このプロセスを通じて、互いの魂は成長し、ツインレイの関係はより深く、強固なものとなります。なぜランナーとチェイサーが発生するのか？次に、なぜランナーとチェイサーのダイナミクスが発生するのかについて詳しく説明します。ツインレイの関係は非常に深く、スピリチュアルな結びつきを持つため、そのエネルギーは非常に強烈です。この強烈なエネルギーは、双方の未解決の感情や過去のトラウマを浮き彫りにすることがあります。ランナーとチェイサーのダイナミクスは、これらの未解決の感情や恐れと向き合うための機会を提供します。ランナーは、自分自身の内面と向き合うことを避けるために逃げることがありますが、これは自己成長の一環として必要なプロセスです。ランナーが逃げることで、チェイサーは自己の強さと忍耐力を試されることになります。このプロセスを通じて、双方が自己理解を深め、自己愛を学ぶことができます。ランナーは逃げることで、自分の内面と向き合い、癒しを進めることができます。一方、チェイサーは待つことで、無条件の愛と理解を深めることができます。また、ランナーとチェイサーのダイナミクスは、
カルマの解消や魂の進化を促進するための手段でもあります。過去の人生での未解決の問題やトラウマを解消するために、ランナーとチェイサーは互いに挑戦し合い、成長する必要があります。このプロセスを通じて、ツインレイの関係はより強固で深いものとなります。ツインレイの関係は、鏡のような役割を果たします。つまり、ツインレイは互いに自分自身の未解決の問題や恐れを反映し合うのです。ランナーとチェイサーのダイナミクスは、これらの問題を浮き彫りにし、解消するための手段です。ランナーが逃げることで、チェイサーは自分自身の恐れや不安と向き合う機会を得ます。逆に、チェイサーが追いかけることで、ランナーは自己の内面と向き合い、成長することが求められます。さらに、ツインレイの関係は、魂の進化を促進するための重要なステップです。ランナーとチェイサーのダイナミクスを通じて、双方が自己成長を遂げ、より高い次元の愛と理解を学ぶことができます。このプロセスは時に困難であり、痛みを伴うこともありますが、最終的には互いの魂が進化し、ツインレイの関係がより強固で深いものとなるのです。ランナーとチェイサーの関係のステージ。ランナーとチェイサーの関係にはいくつかのステージがあります。それぞれのステージで、ツインレイ同士は異なる課題と成長の機会を経験します。このセクションでは、これらのステージについて詳しく説明します。目覚めのステージ。このステージでは、ツインレイ同士が初めて出会い、強烈な引力を感じることがあります。初めての出会いは非常に感動的であり、魂が再び一つになろうとする強い欲求を感じます。しかし、この強烈なエネルギーは双方にとって圧倒的であり、特にランナーにとっては恐れや不安を引き起こすことがあります。逃避のステージ。このステージでは、ランナーが関係から逃げることがあります。ランナーは、ツインレイの強烈なエネルギーに圧倒され、自分の内面と向き合う準備ができていないと感じることがあります。この期間中、ランナーは物理的または感情的に距離を置くことが多いです。追跡のステージ。このステージでは、チェイサーがランナーを追いかけ、関係を修復しようと努力します。チェイサーは、ツインレイの結びつきを信じ、辛抱強く待ち続けます。この期間中、チェイサーは自己の強さと忍耐力を試されることが多いです。自己成長のステージ。このステージでは、ランナーとチェイサーの双方が自己成長と癒しに焦点を当てます。ランナーは逃げることで、自分の内面と向き合い、過去のトラウマを解消する機会を得ます。チェイサーは待つことで、無条件の愛と理解を深めることができます。この期間中、双方が自己成長を遂げ、魂の進化を経験します。再会のステージ。このステージでは、ランナーとチェイサーが再び出会い、関係を修復します。この再会は非常に感動的であり、互いの成長と進化を反映しています。この期間中、ツインレイの関係はより深く、強固なものとなります。統合のステージ。このステージでは、ランナーとチェイサーが完全に統合され、一体となります。互いの魂が完全に融合し、無条件の愛と理解が実現します。この期間中、ツインレイの関係は究極の結びつきを達成し、非常に深いスピリチュアルな絆が形成されます。ランナーとチェイサーの関係のステージを理解することで、ツインレイの旅をより深く理解し、適切なサポートを提供することができます。これらのステージは時に困難であり、痛みを伴うこともありますが、最終的には互いの魂が進化し、
ツインレイの関係がより強固で深いものとなるのです。ランナーとチェイサーの関係を乗り越える方法。次に、ランナーとチェイサーの関係を乗り越えるための具体的な方法についてお話しします。ツインレイの関係は非常に挑戦的であり、互いにとって深い成長の機会を提供しますが、その過程で直面する困難を乗り越えるための戦略があります。コミュニケーションを大切にするランナーとチェイサーの関係を乗り越えるためには、オープンで誠実なコミュニケーションが不可欠です。互いの感情や考えを率直に話し合うことで、誤解や不安を解消することができます。特に、ランナーが感じている恐れや不安について話し合うことが重要です。自己理解と自己愛を深めるランナーとチェイサーの関係を乗り越えるためには、自己理解と自己愛を深めることが重要です。自己理解を深めることで、自分自身の内面と向き合い、未解決の感情やトラウマを解消することができます。また、自己愛を深めることで、他者に対する無条件の愛を実践することができます。スピリチュアルなプラクティスを取り入れる、瞑想やエネルギーワークなどのスピリチュアルなプラクティスを取り入れることで、自己のエネルギーを整え、ツインレイのエネルギーと調和させることができます。これにより、関係の中で直面する課題をよりスムーズに乗り越えることができます。スピリチュアルなサポートを求めるツインレイの関係についての理解を深めるためには、スピリチュアルなサポートを求めることが有益です。スピリチュアルなカウンセラーやヒーラーの助けを借りることで、自己理解を深め、関係の中で直面する課題を乗り越えるための具体的なアドバイスを得ることができます。自己成長と癒しに焦点を当てるランナーとチェイサーの関係を乗り越えるためには、自己成長と癒しに焦点を当てることが重要です。自己成長を続けることで、内面の強さと自信を築き、ツインレイの関係をより深く理解し、受け入れることができます。忍耐と信頼を持つランナーとチェイサーのダイナミクスを乗り越えるためには、忍耐と信頼が不可欠です。ツインレイの旅は時に困難であり、時間がかかることもありますが、最終的には互いの魂が進化し、関係がより強固で深いものとなります。忍耐を持ち、互いを信頼することで、このプロセスを乗り越えることができます。ランナーとチェイサーの関係を乗り越えるためには、これらの戦略を実践し、自己成長と癒しを続けることが重要です。ツインレイの関係は非常に深く、スピリチュアルなものであり、その過程で直面する課題を乗り越えるためには、互いの努力と理解が必要です。ランナーとチェイサーの関係の成功例。最後に、ランナーとチェイサーの関係が成功した例についてお話しします。これらの成功例は、ツインレイの関係がどのように成長し、進化するかを示す良い例です。再会と統合の成功例。あるカップルは、初めて出会った時に強烈な引力を感じましたが、ランナーが関係から逃げることがありました。チェイサーは辛抱強く待ち続け、ランナーが自己成長と癒しを経験する時間を与えました。最終的に、ランナーは自分の内面と向き合い、過去のトラウマを解消することができました。再会した時、彼らは互いに深い理解と無条件の愛を持ち、統合のステージに進むことができました。コミュニケーションと理解の成功例。別のカップルは、ランナーが逃げるたびに深い対話を持つことで、関係を修復することができました。チェイサーはランナーの恐れや不安を理解し、共感を示すことで、ランナーが再び関係に戻ることを助けました。これにより、彼らはより深いレベルで互いを理解し、
ツインレイの関係を強化することができました。スピリチュアルなプラクティスの成功例。あるカップルは、スピリチュアルなプラクティスを取り入れることで、ランナーとチェイサーのダイナミクスを乗り越えることができました。瞑想やエネルギーワークを実践することで、自己のエネルギーを整え、ツインレイのエネルギーと調和させることができました。これにより、関係の中で直面する課題をスムーズに乗り越えることができました。これらの成功例は、ツインレイの関係がどのように成長し、進化するかを示しています。ランナーとチェイサーのダイナミクスは、自己成長と癒しを促進するための重要なプロセスです。このプロセスを理解し、適切なサポートを提供することで、ツインレイの関係はより強固で深いものとなるのです。まとめ、今回の動画では、ツインレイのランナーとチェイサーのダイナミクスについて詳しくお話ししました。この関係は非常に複雑でスピリチュアルなものですが、その理解と乗り越え方を学ぶことで、ツインレイ同士の結びつきは一層強固になります。もしこの動画が役立ったと感じたら、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。また、ツインレイに関する質問や経験をコメント欄でシェアしていただけると嬉しいです。次回もお楽しみに。ツインレイルームでお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。